はい、お待たせいたしました。それではただいまより立憲民主党神奈川1区大演説会を開催いたします。お忙しい中、また猛暑の中、この杉田劇場まで足をお運びいただきまして誠にありがとうございます。今年は4月に4年に一度の統一地方選挙、そして先月7月に3年に一度の参議院選挙が重なる12年に一度の選挙イヤーでございました。皆様には大変お世話になりました。皆様のご支援もあり、我が立憲民主党この磯子区では横浜市会、神奈川県議会、そして国会、衆議院、参議院と揃って各議会に議員を送り込むことができました。高いところからではございますが、重ねて感謝を申し上げたいと思います。本当にありがとうございました。ありがとうございます。さて、本日は立憲民主党神奈川1区の大演説会と題しまして、それぞれの議員から市政、県政、国政の報告を皆様にさせていただこうと思っております。申し遅れました。私は市川聡事務所に所属しております伊藤と申します。1時間ちょっとのお時間となりますが、最後までのお付き合いのほどよろしくお願いいたします。ではまずはじめにですね、メッセージをお預かりしておりますのでご紹介したいと思います。この度は立憲民主党神奈川1区大演説会が盛大に開催されますことを心よりお喜び申し上げます。また磯子区の先生方並びにご列席の皆様には日頃よりご支援ご後輩を賜り、深く感謝と御礼を申し上げます。引き続き皆様と政治への信頼回復、そして地域のさらなる活性化のために力を尽くしてまいります。今後もご指導のほどよろしくお願い申し上げます。結びに磯子区の先生方のさらなるご活躍と、本日ご参集の皆様の今後ますますのご健勝とご多幸を記念いたします。令和元年8月吉日、参議院議員神奈川県選出牧山博恵、以上です。ありがとうございます。牧山先生はご公務のため今日こちらにお越しいただくことができませんが、秘書の横山様がぜひ皆様にご挨拶ということで、朝早くにもかかわらずおいでいただいております。ご紹介してご挨拶をいただきたいと思います。横山様、よろしくお願いいたします。皆様おはようございます。参議院牧山博恵の代理の横山と申します。本日牧山公務と重なっておりまして参加できませんことをお許しください。改めましてですね、さっきの参議院選挙で牧山の方無事3期目を迎えることができました。3期目といいますけども、6年の任期がございます。その6年の中で県民の皆様、そして何よりも国のため、そういった中で何ができるかということを常々考えながらしっかりと事務所としても邁進していきたいと思います。また話が前後してしまいますが、今回の選挙におきましては磯子区の皆様はもちろん、そして今日いらっしゃる先生方にも大変お世話になりました。今後ともご指導を賜れればと思いますので、引き続きご指導のほど何卒よろしくお願い申し上げます。本日はありがとうございました。横山様、ありがとうございました。横山様は3人の弁士の報告を最後までお聞きいただくということで、はい、よろしくお願いいたします。もう一度大きな拍手でありがとうございました。はい、それでは早速会を始めていきたいと思います。先日ですね、立憲民主党磯子支部の創立ということで、立ち上がりました。そして代表には太田正孝市会議員、そして幹事長には神奈川県議会の市川聡市県議会議員が就任されました。ご報告させていただきます。まずトップバッターはですね、
3度目の正直ということで、この度4月に無事当選、皆様のおかげで当選をさせていただきました市川聡神奈川県議会議員から県政報告を交えて報告をさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。ただいまご紹介をいただきました県議会議員、そしてまた今回磯子支部幹事長に仰せつかりました市川聡でございます。本日はこのお盆の最中、こんなにも多くの皆様にお集まりをいただきまして誠にありがとうございました。そしてまずもってこの4月に行われました統一地方選挙におきまして、私3度目の正直、2度あることは3度あるではなく3度目の正直で、皆様のお力を、多大なるお力を頂戴いたしまして当選をさせていただき、ここに県議会議員として立たせていただけたことを本当に感謝を申し上げます。本当にありがとうございました。私あれからこういろいろとこう演説会行きますけど、やはりここが一番緊張いたします。こう皆様にこう何でしょうかね、こうまだ若い頃から皆様とお付き合いをさせていただいて、皆様に育てられて、育ってきました。非常に、やっぱ緊張する場でございます。しかし皆さん本当毎日暑い日が続きますね。この間まで梅雨が来て、いつ梅雨が明けるのかななんて思ってたら、もう梅雨が明けたらもう真夏、猛暑でございます。毎日毎日暑い中、私こう日焼けしておりますけども、これ決してハワイ旅行など行っておるわけではないんですね。今またちょうどこう何ですかね、8月2日、8月9日と、終戦15日、終戦記念日で、今核廃絶運動ということを私も今県議会としてやらせていただいて、毎日この炎天下の中チラシを配って、核兵器はいらない、この世界には核兵器はいらないというような、運動を今させていただいて、毎日2時間チラシを配って、今そのような中で日焼けをしておる中でございます。私4月の30日に初登庁をして、7月の8日に、令和元年度の、令和元年度でいうと第1回の定例会が終了いたしました。今回私ども県議会議員立憲民主党民権クラブという、会派に私も所属してるんですけども、実は26名の県議会議員が立憲民主党いらっしゃいます。でその26名のうちの11名が、新人1年生ということ で、 そのうちの、私を含めて11名なんですけども、でそのうちの5名が市会、地方議員の経験者で、残りの方、私以外の方は秘書を経験している。私も選挙は3度目の挑戦だったんですけども、実際は、そういう政治の中には、踏み込んでなかった。言葉もいろんなことがもう初めての、中でなんとかスタートをして、で本会議とか議会とか、いろいろとあるんですけども、そういうところで今こう勉強しておる中でございます。これ面白いことで、もうまず本会議なんか行くと、賛成反対、そういう、いろんなことをやるんですけども、なんせ初めてです。どうしていいのかわからない。でその前に段階議っていうのがあって、じゃあこの項目には賛成しましょう、この項目には反対しましょう、そういうのがあるんですね。でこの項目は丸が書いてあると、じゃあ立って賛成、×のところには座ったままで、○○×でちょっとちっちゃい丸が2つぐらいあって、で僕初めてだから全くわからない。で丸は立つの、でもちっちゃい丸は何ですかって聞いたの、もしかして中腰なのかなと思いながら、もう本当に初めてだから全くわからない中で、で聞いたら、それは印刷の関係でもあるだったと、そんな感じで、スタートして、もう本当に何もわからないまんま、でも僕は何もわからなくてよかったなというふうに思ってます。それはやはりこう中途半端に分かって知った顔して、
何かこう意見をしたりするよりも全くわからないで今のこの丸みたいなことも私は質問して、でそういうことをしていると、じゃあ分かったと、段階日の後に市川さとしの時間を作ってあげようと、勉強する時間を作ろうと、そういうように皆さんに言っていただいて、まあ、今一生懸命勉強している最中でございます。で、私そうこうしてスタートしまして、建設企業、建設企業という委員会に所属をいたしました。で、あとはもう一つは障害学習審議会というのにも所属をしました。その障害学習審議会はこの立憲民主党の党から1名選ばれています。で、建設企業は3名選ばれています。で、まあ、あとはその党内の役なんですけども、実はあの政調会、政務調査、まあ、政調会の、副団長も仰せつかって、まあ、今なんとか一生懸命勉強しながら頑張ってる最中でございます。で、先ほど言ったその、まあ、建設企業においては、私、まあ、コンクリート土木科出身でおいて、またずっとそのような起業をしておりましたので、まあ、ある意味得意分野で、あとは障害学習審議会の PK 会長を12年やっておりますので、もう子どもたちといつも触れてますので、もういつ行って一人でもう乗り込んでも、まあ、その人たちと話を議論をできるという、まあ、そういう中でおります。で、まあ、その建設企業という、まあ部会でございますが、私もう1年生ですけども、6月に45分の質問の時間をいただいたんですね。で、まあ、なかなか1期生で45分質問をしろと言われても、何がということで、もう、まあ、本当分からなかったんですけども、まあ、とにかく勉強しよう、でどういうことを今県政において質問をしたいのか、どういうことを改善をしていきたいのかということを、まあ、とにかく20項目ぐらい挙げてくださいと言われて、まあ、いろんな問題、まあ、いろんな県内に関する問題をいろいろずらずら挙げて、でそれでその項目に対していろんな、まあ、県の、役所の人が、まあ、こう勉強するという、でその45分の質問をするのに大体2週間ぐらい毎日県庁に通って勉強をすると。でその後、まあ、質問が、私の質問ができて、まあ、向こうの県庁の方の答えができて、で、まあ、45分でし、まあ、はっきり言ってもその答弁の時はもう出来上がってるものを読んでるだけですので、まあ、その前の2週間勉強してる時っていうのが一番本当に勉強になります。県の、まあ、神奈川県ですから、小田原から川崎、隅から隅までのことをいろいろとこう勉強させていただいて、そして今回その45分の質問の時間をいただきまして、まあ、いくつかの質問をさせていただきました。まず私建設企業でございます。今回の6月の補正予算260億、そのうちの私たちの建設企業230億、もうほとんど補正予算のうちのほとんどが私たちの建設企業に使われる。で建設企業というのはやはり橋梁、まあ、橋ですね、で川、道路、まあ、いろんなそういうことの関わることをやるところなんですけれども、ほとんどの予算が私ども建設企業というのになります。で私はその中の質問の中で、もちろんダムのこと、電気事業のこと、そしてあとは、まあ、この地元に関してちょうど6月でしたので、シーサイドラインの事故があり、そしてまた市営地下鉄の事故があり、小田急の事故があり、6月には3つの鉄道の事故が、まあ、起きたんですね。でそういうことに関してもこの神奈川県においてこの鉄道事業、そして事故後の対応はどうなっているのかということも、まあ、質問させていただいて、あとは堀割川、川に、まあ、あの違法係留船がかなり止まっておりまして、まあ、それが台風が来たり、まあ、津波が来た時に、まあ、溢れて船がこう町中に溢れてしまうのはどんなものかと、まあ、なるべく違法係留船を減らした方がいいんじゃないかということも質問させていただきました。それと皆様、あの実は神奈川県無電柱化というのを進めております。もう電柱をなくそう。電柱は例えば何か災害が起きた時に倒れてしまう。で倒れてしまった時に物資が運べないんですね。物資が運べなくなってしまうのは困るということで、なるべく電柱を地下に埋めようとい
というふうな、まあ、今運動というか、まあ、そういう仕事もしております、まあ、その質問をさせていただきました。で、私が、まあ、特に強く、質問したのはパーク PFI、 まあ、神奈川県には公園が県立公園がかなりあります。まあ、ここら近くでいうと琴ヶ谷とか、まあ、いろいろと公園があるんですけども、その神奈川県の公園を、まあ、PFI いろいろとその 第三者委託っていうか、その委託をすると。で、その委託をして全ての管理、公園の要は清掃から警備から駐車場の番人、樹木の剪定、それと、まあ、購買ですね、物、食べ物を売ったり、すると。で、全ての公園に関わるものを、まあ、委託をする。で、その委託して、その委託された方が利益の中から県に少しお金を払うっていうようなものがあります。で、まあ、これ3年前痛ましい事故が、事件が神奈川県で起きました。津久井やまゆり園という、まあ、障害者の方19名が亡くなった、大きな、まあ、事件がございまして、まあ、それからというものをこの神奈川県におきましては、共に生きる社会神奈川憲章、まあ、多分皆さんポスターを見たことあるかもしれないんですけども、まあ、今町中に貼って、まあ、県立のものには貼ってあるんですけど、まあ、障害者の方、皆さんは健常者の方、共に生きて頑張ろう、そして障害者の方が働きたいんだ、働きたいという気持ちを我々は抑えちゃいけないんだ、そういうことに対して我々は協力をしていこうというような、まあ、神奈川憲章というのが行われています。で、私はその PFI、 そこにおいてぜひとも障害者の方の雇用をしてください、これはこんなチャンスはないんです。っていうのはもう県にしても、まあ、もちろん市にしても国にしても障害者雇用をしなさいというようなお達しが来てます。しかし実際そんなに広がってないんです。で、私は今回この神奈川県の公園を丸ごと管理できるんであれば、公園の中にはもう掃除をしたり、まあ、軽微な仕事がたくさんあると思うんですね。例えば、まあ、駐車場でこうチケットをもぎったりとかっていう、もうそういう簡単な作業もある。だから私はこの機会にぜひとも障害者の雇用をこの要項に入れてください、それを強く求めました。したら、まあ、役所の方、それはちょっとできないと、まあ、それは民間企業にもそれを押し付けることができる、いやそうじゃないんだと、こういう絶好のチャンスを使わなくして障害者雇用が進んでいかないんだ、私はそれをもう一度、じゃあ分かりましたと、何人を雇用するということを要項の中に入れてくれとは言いません。ただし何パーセントこの公園で事業する中の何パーセントかの方を、障害者の方を使ってください、それは入れてください、それも訴えました。じゃあそれもちょっとダメだと、いやもうこれどうしたらいいのかなっていうふうに考えて、じゃあ分かりましたと、もうこれは、質問しませんということを言って、当日答弁の時にそれを、まあ、私が言ったことは議事録に残りますので、私はそれをこの時に言ってしまおうと、言ってしまったら私の言ったことが議事録に残るんだというところで、私はそこで、まあ、お互いのこの、まあ、文章ではなかったんですけども、そこで申し訳ないと、必ず障害者の方を雇用するよう県は強くそれを民間の企業の方に求めてください、それはもう絶好の機会なんです。この機会を逃して県の人が、じゃあ例えば今回教育委員会は100何名障害者の方を雇用しなきゃいけない、どこどこ委員会は何名の方を雇用しなきゃいけない、こんなこと口で言ってるとなかなかできないんです。もうこれは民間企業に委託するんであれば、民間企業と県行政がきちっとコラボを組んで何名の方を使っていただく、そういうことを強く要請をしてまいりました。私はやはり、30年来、仕事をしておりまして、やはりこの雇用に関することとか、まあ、その仕事に関することに関しては、すごく、まあ、強く訴えて、特に今人手不足でございます。それで先ほども言ったそのダムとか電気事業、これも建設企業の仕事なんですけども、ダムに関しましても、そのダムって皆さん、まあ、行ったことあると思うんですけども、何もないですね、本当ダムなんです。水が溜まってる水がめだけであって、しかしこのダムをこれからもっと観光
観光に何か利用できないのかなということも提案させていただいた。して昨年実は神奈川県のダムに何人ぐらい来てると思いますか？実は3万人の方が今神奈川県のダムを、まあ、見に来てる。でもダムってなんかこう何ですかね、こう癒されるというかですね、ただ見てるだけでもなんかホッとするような、でそういうところはやはり観光でどんどん、公園を作ったり広げていった方がいいんじゃないかという質問をさせていただいて、で、まあ、3万人来てると。で今皆さんダムに行くとですね、ダムカードっていうのがあります。県が発行してますけど、ダムカードというものをもらって、でそれを、まあ、いろんなダムに行って、まあ、反抗してもらうというような今動きがあって、ダムをだんだんそういうふうに、まあ、一般の方に開放して、まあ、見ていただくと。そして私はそこでやはり小学生、中学生、高校生、そういう方にもっともっとダムを 見に来てもらいたい。そしてダムって実はダムの下で働いている方がもうものすごい数の方がいらっしゃいます。しかしそこも実は人手不足なんですね、今技術者が。だから専門学校に行っている方、あと高校 の、まあ、その工業高校に行っている方にぜひ見に来ていただきたいと。そしてそこで体験をしていただいて興味を持っていただく。そしてそこで就労していただき、まあ、就職をしていただく。そういう仕組みを何か作れないのかなということで、まあ、私そういうことも今回提案をさせていただきました。とにかくですね、まあ、いろいろとこの、まあ、たった3ヶ月でお前は何がわかるんだという部分もあるかも思いますけども、私みたいに何も知らない人間、何も知らなかったものがこういう世界に飛び込むと何でも言えるんですね。何もこう怖いものというか、これを聞いちゃいけないんだ、これを言っちゃいけないんだという規制が全くなかったもので、どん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 聞くんです。そうすると役所の方もちょっとなんだと、もうちょっと抑えてくださいというようなことも言われてますけども、やはり皆様から預かっている大切な税金です。この税金をやはり無駄に使うことはできないんですね。で私も本当3ヶ月しかいませんけども、非常に無駄なこともたくさんあります。あ、これは無駄だな、これはどうなのかな。で私、まあ、民間企業にずっといましたので、どちらかというとこう縦じゃなくて横のつながりを大切にしながら仕事をしてきました。しかし我々が質問すると、こう役所の方みんな縦で物事を考えてるんですね。で私ちょっと生意気ですけど、いや皆さんそうじゃなくて、こう横に考えたらもっと簡単に考えられませんかというようなこと。そうすると税金も無駄遣いがなくなる。例えば今回その例えば引きこもりの方、あと、まあ、あのいじめの方とかっていうものを最近こう電話で、今まではこう電話で相談っていうのがあったと思うんですけども、最近の皆さんこう若いお母さんというか LINE っていうのを使うんですね。 LINE っていうのを使って LINE 相談っていうのをやってるんです。で県も試しみて、その LINE 相談を試しみて、その予算が3000万の予算をつけて、まあ、施行してみたんです。でそこで、まあ、とりあえず1000件の電話がありました、 LINE がありましたと。だからこれは成功なんだと。いやちょっと待って、それ1件3万円ですよと。 LINE を1個するのに3万円もかかってるじゃないですかと。それは僕にとってみれば決して成功ではないと。それをどうしてもうちょっと、じゃあ1件1万円、1件5000円、1件1000円というふうにしていく過程が成功であって、その1000件かかってきたから、でもその対する3000万も予算をかけてる、これは私は決していいと思わないですね。その LINE 相談というものはもちろんいいです。でそこで聞いてみました。これ皆さん驚きますよ。じゃあその、まあ、業者さんに、まあ答えをする LINE の業者さんに、時給いくら払ってるんです。もうすぐそういうこと聞いてしまうんです。時給いくら払ってる。皆さん時給4000円その業者に払ってる。でその業者さんのまとめる、まあ、あのチーフみたいなのがいるんですね。一人チーフを置きなさいという要項になってるんです。じゃあもっとねチーフだったらと思って、まあ、聞いてみました。じゃあチーフには時給いくら払ってる。8000円。そんなの、まあ、確かに専門知識をあるのかもしれないけど、そこまでお金を使う必要はないのかなというふうに私は思います。まあ、もしあれだったら電話、
例えば電話をやっている方たちを、まあ、そのまま、使ってやっていただくとか、そうすることによって経費が下がっていく。やはりこういうことに非常にお金がかかってるんだなっていう、無駄、まあ、無駄とは一概には言えないんですけども、私からするとそんなに払わなくてももっとやっていけるのかな。で、まあ県はこれは大成功だということで来年の4月からもちろんやるんですけども、まあその前まだまだ半年以上ありますので、私はこれに対してもう少しこういうことも突っ込んでいかなくてはいけないなというふうに思っています。非常にまあ言ってみて、まあ無駄がたくさん、よく太田先生がね言いますけども、本当にね無駄がたくさんあります。本当びっくりするぐらい、こんなの民間、私なんかまあ一応小さい会社ですけど社長なんてやらせていただきましたけども、ありえないですね。うちらなんかもう時給1100円もらって1090円で働いていただいているという、そういうような、まあ皆さん多分民間会社はそうだと思います。しかしそうではないんです。役所そういうところのバックに大きいものがついているところは、そういうふうに余裕で仕事をしていらっしゃる。これはいかん。とにかくですね、人様、皆様からお金を集めるんじゃなくて、我々の中からどんどん無駄を削っていけば、まだまだこの世の中良くなるというふうに思ってます。何でも皆様から税金としてもらうんではなく、本当によく言いますよね、身を削る改革、身を切る改革、これは絶対必要だと思います。本当に身を切る改革をしていかなければこの世の中全く良くならない。そして皆様からどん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 お金をもらわなくてはいけない、そういう世の中になってしまいます。私はとにかくですね、その、まあ、政治畑にずっといたわけではないんです。民間企業で30年もやってきましたので、ちょっとこう見る目が人、まあ、他の議員さんたちとは違うところの角度からこう見えるところがありますので、どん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 突っ込んで、そしてどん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 皆様のために頑張っていける政治家になっていきたいなと思ってます。まあ、とにかくですね、ここでお話をするのは本当に緊張しますけども、まあ、なんとかですね、本当皆様のお力で3ヶ月間頑張ってまいりました。そして太田先生にいろいろとお話している中で、もう近川君は次のことを考えなさい、次の自分のことを考えなさい、4年後も考えてきちっとやっていきなさい。そうかと。確かに今もちろん皆さんの、ね、ために頑張ることも大切。しかし自分の4年後また当選をしなければ、やってきた改革も全部中途半端になってしまいます。ですから私は一生懸命頑張って皆様のため、なんとか皆様の生活が良くなるためにも頑張っていきたいな、そのためにもこの4年間を大切に過ごし、そしてとにかく頑張り抜いて4年後もきちっと勝って、皆様のご意見ご要望をきちっとこう進めていける政治家になりたいと思ってます。そのためには皆様のお力が本当に必要でございます。皆様のお力なくして私は本当にこの場に立っていることもできません。なんとかご指導をいただければと思います。で、先ほど司会者の方からもお話ありましたが、我々統一地方選挙なんとか頑張らせていただきました。そして参議院選挙も終わりました。次に必ずある選挙は衆議院選挙です。私どもはこの衆議院選挙も大勝をしなくてはならない。そのためにはこの一区総支部から篠原剛先生をなんとか皆さんで押し上げていただきたい。必ず次ある選挙は衆議院選挙でございます。一致団結をして篠原さんを押し上げて、国、県、市、この三位一体でこの磯子区を守っていければというふうに私は思っております。最後になりますが、太田先生の格言ではございませんが、初心を忘れるな、
これを強く太田先生は私にもご指導しております。もしこの4年間私が初心を見失い、何かあっち行ったりこっち行ったり暴走しているところがもし見えましたら、皆様きつくきつくご指導をしていただきたい。そしてきちっと軌道修正をさせていただき、お前間違ってるぞ、違うぞ、ちゃんとやれっていうようなお声をかけていただければと思います。本日はお忙しい中、皆様ありがとうございました。はい、市川先生ありがとうございました。はい、では続きまして党本部や神奈川県連では主要な役職もお務めになり、そして先月の参議院選挙ではまるで自分の選挙のようにあちらこちら駆けずり回っていました篠原豪衆議院議員に国政報告をさせていただきたいと思います。皆様大きな拍手でお伝えください。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。おはようございます。ご紹介をいただきました、神奈川1区、立憲民主党、総支部長をさせていただいております衆議院議員の篠原豪でございます。今日は暑い中ですね、本当に、この、ま、夏のうだるような、この朝から大変な汗も、出るような中でですね、お集まりいただきまして本当にありがとうございます。こうやって顔を見させていただ、お顔を拝見させていただきますとですね、多くのこれまでお世話になって、方々がこれだけですが来ていただいているというのは本当にありがたいことだというふうに思っております。まずは御礼を申し上げます。今ですね、ご紹介いただきましたけれども、私は、この立憲民主党の中でですね衆議院議員として、仕事をさせていただいております。で、国会議員は、2期5年目でございます。で、実はですね、今磯子支部の話がありましたけれども、立憲民主党というとですね、よく国会で、お前ら民主党政権の時にもうとんでもないことするじゃないか、どうなってんだおい篠原って言うんですけど、私が先生の方もですよね、民主党経験されてますか？してないですね。実は磯子君のですね、立憲民主党の議員は国県市誰も民主党に入ったことがありません。ですのでですね、よくそういう誤解がありますのでですね、お伝えしたいと思うんですけれども、で、この選挙が参議院選挙あった中でやっぱり気になったのがですね、安倍さんが、私たち立憲民主党についてですね、わざとこう民主党民主党と言って間違えてですね、すごくこう情報操作をするということをやっています。で、この情報操作がですね、ちょっとぐらいこうなんとかっていうんだったらまだいいんですけれども、今この国の政治の中で本当に大きな問題になっているんだろうと思っています。ほとんどですね、フェイクニュースばっかり、この首相官邸から流れてきて、それをメディアがですね、流すことによって皆さんに伝える情報が非常にバイアスのかかったものになっていて、その判断するのがなかなか難しいということだと思いますので、今日はですね、時間も短いので、事実というものをですね、いくつかお伝えをしたいと思ってます。で、今日本の景気は安倍政権になって良くなったと思う方どのくらいいらっしゃいますか？思います？ああ、それは素晴らしいですね。多分そうじゃなくてもきっと景気が上がってるタイプのですね、なんかお仕事をされてるんじゃないかと思うんですが、お二人ということであります。で、実はですね、安倍さんはよく民主党政権はこの悪夢のような民主党政権ってね、あの時のところと比べれば私たちの方がずっとおましじゃないですか、どうですか国民の皆さんとテレビカメラに向かってやってるんですが、アベノミクスというのを、あったのをご存知の方は、多分皆さんご存知だと思うんですけども、最近パッタリ聞かなくなったと思いませんか？聞くようになりました。最近どこ行ったんですかね。アベノミクスこの道しかない、突き進みます、だから解散総選挙頑張ります、やらせてくださいと言って解散総選挙をしたのが2014年のことであります。で、これを道を行く、これで私たちしかできないんだと言ってるんですが、実は実態はですね、どういうふうになっているかと申しますと、その、今2018年までのですね、安倍政権の第二次安倍政権の経済成長率というのは
実質で実は 1.2% の GDP の成長率です。 1.2% ですね。ちょっと難しい、 1.2 だけ覚えておいてください。 1.2 で、じゃあ民主党政権の時にどのぐらい、悪夢だったかというとですね、民主党政権の経済実質成長率、GDP の成長率は 1.6% なんです。あれって感じしません？ 1.6 と 1.2 だったらどっちが成長してるかというと 1.6 が成長してるんです。で、実際のことを申し上げますと、悪夢のようだと、このどの知る民主党政権の経済成長よりもアベノミクスはいろんな手段を作ったけれども、あの民主党政権よりも経済成長を失敗させた悪夢のような政権なんです。これが実態なんです。このことをご存知だった方どのぐらいいらっしゃいますか？ああ、やっぱり意識の高い方が多いのでですね、ありがとうございます。今、約3分の1ぐらいの方々がですね、知っていただいたので、残りの3分の2になる方々に事実をお伝えをしました。で、先ほどですね、市川さんが、この外交安全保障ね、今チラシを2時間配ってらっしゃるって話がありましたけれども、私もですね、実は8月6日の、広島市の平和記念式典に行ってまいりました。で、なぜ私が行ったかというと、まあ、これ国会議員ですから、やはりもうそういったところにしっかり行ってですね、国民の皆様の代表として、僕はこの神奈川1区の皆様の代表としてですね、代表させていただいて、しっかりとその当時何があったのか、我々は絶対戦争は起こしてはいけないし、そのために忘れてはいけない本当に過去の経験というのがありましたんで行ってきました。で、立憲民主党からは枝野さんと私で、向こうはですね、安倍総理と、あるいは厚生労働大臣、岸田元外務大臣は地元ですからいらっしゃいましたけど、まあ、そんなに多くの方々が行ってるわけじゃないんですよね。で、そこに行って、平和記念式典に出てですね、まあ、ちょっと感じたことがありまして、今メディアでですね、安倍さんが、あの時に、この、ご自身の挨拶でですね、どういった内容を話されたかというと、なんか本当に心が入ってるんですかみたいな話が、今、メディアでも言われている。このことはご存知の方っていらっしゃいますか？あ、結構多いですね。実際その通りだと思います。で、多くのですね、この、被爆者の方々、関係者の方々が、集っている中で、私残念だなと思うのは、この国のですね、私たちのこの、国っていうのはですね、核拡散、禁止条約、のですね、参加を、日本はしていません。で、これは唯一の被爆国ですから、本来的には、まあ、率先してですね、やっていかなければいけない。で、こういうことについて、これは、市長さんとかですね、県知事さんとか、あるいは議長さんとか、市議会議長さんとかですね、あるいは子どもたちとか、まあ、いろんな方々がこのことはしっかり前に向いて日本を率先してやっていくべきだよと言って、いるんですけれども、安倍さんは挨拶ではですね、なんかいいようなこと、聞くがいいようなことをですね、水であれのいいようなことをずっといつもこの答弁とかもそうなんですけど言うんですが、実際には日本は、そういった中にあって参加をしないということを決めているのが安倍さんです。で、被爆者の7団体というのがありまして、ホテルでですね、安倍さんに、平和式典、記念式典後にですね、これなんとかならないんですかと言ったら、まあ、そのつもりはないですというようなことを言っていて、もうまさにですね、その平和記念式典で話している内容とその後もすぐに違うんじゃないのかなみたいなことを、もう本当に頻発をしているんだと思います。で、安倍政権の中で本当にまずいなという外交政策、ここのところのお話をさせていただきますとですね、やはり北方領土の問題じゃないのかなというふうに思ってます。北方領土を、日本は、これまで4島返還というのをですね、求めてきたんですけれども、それをですね、安倍さんがなんかその話をこう自分の手柄を取って、やっていくために、できもしないことがですね、分かっていながら、2頭を、捨てたんじゃないのかなということを聞いたことがある方、どのぐらいいらっしゃいますか？そうですね、本当にそうだと思います。安倍さんは外交の安倍とか言われてるんですけれども、実際に、ね、この安倍政権の第二政権下では、もう見当たる成果は全くないですね。悪くはなってますけど、いいことは全く起きてないというふうに思います。2年前の解散総選挙の時にですね、
何を言って選挙に臨んだかというと2つなんですね。1つは少子高齢社会が喫緊の大切な大変な問題になってきたから、これをしっかりと解決なければいけないので、子ども子育ての支援の財源をですね、使い方使い道を、この、変えていくということで国民の皆さんにとっていいですかと言いました。でこれはですね、一つはこれは別に解散総選挙しなくてもですね、予算は、もうどこからどういうふうに取ってくるかっていうのは消費増税を 5% から 8% に上げた時にですね決めています。でその中身を組み替えをすればいいだけで、それは議会でですね話せばいい話で、新しい税金で何とかするような話でも何とかなかったということをお伝えしたいと思います。ですのでそれはですね、解散なんかする必要なくてもいくらでもできたということを国民の皆さんに付き合っていただいたということです。でもう一つは北朝鮮でございます。この5日間でですね、1週間ぐらいですか、ほどほど、この、そうですね、国連、決議違反である、弾道ミサイルだと思うんですけれども、これも日本 の, メディアはですね、飛翔体、飛翔体っていうんですが、海外 の,全部こうメディア見てると完全にミサイルって書いてますから、ミサイルだと思うんですけど、そんなことまで国民の皆さんに伝えないようにですね、メディアの皆さんも政権に思っかかっているで、そういう状態があるんですが、そのミサイルもですね、これね、日本に飛んできたら大変だ、もう私たちはこれまでのような対話をすることを もはややめて圧力一本でやってきます、国民の皆さん、それでしかこの北朝鮮の問題は変えられないんです、いいですかと言ってやりました。これも覚えていらっしゃると思うんですけども、これもどうだったかというと、最近春になったんですね、いや対話ですよみたいな、無条件でテーブルつこうじゃないですかっていうふうな話をしてるんです。ですので、ちょっと話飛んでますけれども、思い出していただければですね、言ってきたこととやってきていることは全然違う政権なんですよ。本当に。で、そして北方領土の問題は我が国固有の領土であり、その固有の領土であるこの北方領土の帰属の問題を解決をして、初めて平和条約ということを言っていたんですが、これも私から見ればですね、間違いなく、私から見ればですよ、私のこの個人的な感想というか意見ですけれども、政権の支持率を上げるために外交をどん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 使って国難煽って国民の皆さんを不安にさせて、そしてその時にこのメディアを使ってですね、このいらない武器買ったり支持率上げるためになんとかうまくいかないなんて分かってる北方領土の問題まで捨ててですね、私たちの国を、そして自分たちさえ良ければいいということをやっています。こういった政権にやはり任せるわけにはいかないんだろうと思ってます。で最後にですね、時間はもうちょっとありますけれども、消費増税の話、消費増税を今していいと思う方ってどのぐらいいらっしゃいますか。これはね、やっぱりいらっしゃる方もいらっしゃるんですが、しかし今でも本当に今少ない方々が手を挙げたというのが、これが民意だと思います。で消費税をこれまでですね 3% 5% から 3% に上げた時に何をこう言ってきたかというとですね、議員の定数を減らしますということをまず言ってました。先ほど身を切る改革が大切だというふうに石川先生もおっしゃってましたけれども、それも本当に、そうなんだと思います。約束をしてですね、議員の定数を削減するので消費税を上げさせてくださいという三党合意というものを野田総理の時にですね、安倍さんがして政権交代になりました。ところが何をやったかというと、今度参議院でですね、議席を6増やしたというのが、今回の選挙でありました。減らすと言っていたものを6も増やしてですね、そして皆さんに、借金だけ、お願いをする、増税付けだけを回すというのはおかしいと思いませんか、ね、おかしくないですか。で実はこれも6増やしたのも通り当略で、1票の格差をですね、この参議院の中で解消するために、2つの県を合区しなければいけないということになったということがありました。その時に自分たち の, その自民党さんがですね、どう考えたか分かりませんけれども、自分たちの、この、四国の2県と中国地方の2県を、4人いたのに2人になっちゃうから、残りの2人の先生の仕事がどうなるんですかってなった時に、じゃあ特定枠だとか言ってですね、選挙もできないような、選挙をしないで民主主義の社会で当選してですね、我々はもうもう血を滲むようなですね、選挙を皆さんに助けていただきながら共に戦って、それでようやく民意を得ということで第二次民主主義でやらせていただいているんですけども、それも全くすっ飛ばしてですね、やるようなシステムをやっている。で、令和さんなんかはそれをうまくですね、利用した形で逆に逆手にとってですね、今、この、
お体の少し不自由な方をですね、国会に、挙げられましたけれども、まあ、そういった、ことが本当に通り通りだけで起こっていると思うんですが、消費税の話戻しますとですね、消費税の 2% の増税っていうのは何で行われたかというと、私は森友加計学院が森友の問題が大きかったと思います。佐川さんがですね、この間、いよいよもうこれで、副総合で決定ということで、あったニュースが、まあ、今週ありましたけれども、森友加計問題って解決をしてる、もういいんじゃないかと思ってらっしゃる方どのぐらいいらっしゃいますか？あまり議論しなくてもいいんじゃないの？あ、どうですか？今ですね、お二人です。で、これもですね、すごい問題で、何が問題かというと、やはりその安倍政権というのは、自分たちのお友達にですね、極めて狡猾に利益誘導をしてるんじゃないか。岩盤規制突破とか規制改革と言って新しい制度を作ります、これが改革ですと言ってやってるのは、実は皆さんの税金を自分たちの仲間に流してるんじゃないかというところがあります。で、これは何も森友学園だとか加計学園だけじゃなくてですね、先ほど PFI の話をありましたけれども、水道の問題であるとか、あるいは空港のコンセッションであるとかですね、多くのところで、まあ、カジノは、まあ、PFI じゃないですけれども、やはりその全く必要のないものを誰かを、まあ、利益するためにやっていくというようなことで、国民の皆さんからどんどん全く必要ないものを皆さんのお金使ってやっていくという現象が起きていて、その最たるもので一番分かりやすかったのはこの森友学園で、8億円の値引きをですね、皆さんの土地を値引きをして、で悪いことやっちゃって、でそれで、本当に、もう財務省の職員さん自殺まで亡くなられてですね、本当にもう痛ましい、話でありますけれども、やってきた中で安倍さんは、官邸はですね、財務省の官僚さんの皆さんに、罪をかぶってもらったというかですね、いろいろと本当に、隠してもらって文書を消してですね、で嘘の答弁して、で絶対に本人にたどり着かないようにしてやってきて、で何が起きたかというと、38人もですね、検察に捜査をされて、で、まあ、証拠不十分とか、起訴は、見送りだとかですね、やってきましたけれども、その方々が何をこの財務省の方々がやりたかったかというと、実は消費増税なんです。で、その消費増税をやるためにですね、今回安倍さんに、政権に恩を売ってしまえばですね、消費増税、これはもう安倍さん政権は従わざるを得ないんじゃないかというようなところがもし仮にあって、でそしてそのために今回何が何でも、消費増税をするということになればですね、これは本当に、自分たちの、失敗したこと、自分たちがお金を使ったことに対してその、付けをですね、皆さんに、回していくというような増税の今回のあり方だとすれば、やはりこういったことは許してはいけないと思います。で、我々野党はですね、こういったことをしっかりと追及してやってるんですけれども、最近はですね、追及されるのが嫌になっちゃって、もう議会開かない、委員会開かないみたいなですね、追及の場すらなくせば、これはもう追及されないから大丈夫だろうみたいな話になっているので、まあ、こういったことはですね、やはりこの議会制民主主義の国で、日本の中であってはいけないと思うので、まあ、しっかり頑張っていきたいと思ってます。で、国県市でですね、やっぱ三位一体で、この磯子区は特に改革派のですね、先生方が多いと思いますので、改革に痛み伴うんですよ。私も市会議員時代にですね、いろいろと、外国団体の、貯めていた有給のお金をとかですね、手をつけたところを、まあ、なんていうかこう、脅迫状みたいなのがいいよと新聞の切り張りで来たりですね、そんなことはあるんですけども、まあ、こういったことはですね、やはり、しっかりと屈しないで、圧力に屈しないで、そして正義感を持ってですね、やっていきたいと思ってます。政治に大切なのはやはり覚悟であると思いますし、でしっかりと貫き通してやっていくという信念が必要だと思ってます。で、志もですね、自分の中で持ってないと、まあ、いつの間にか、なんか違うことで自分がお金をですね、こう安倍政権さんで政権みたいにですね、どんどん、何でもいいやみたいになってくるとなるのもいけないと思ってますし、まあ、そういった、ところでですね、最後は、まあ、情熱を忘れずに、頑張っていきたいと思ってますので、ぜひですね、引き続きご指導いただければと思います。普段はですね、
座談会という形でも、皆さんとご意見交換をさせていただくことも、ちょこちょこやってまして、今日はこの、3人でですね、我々3人一体で頑張ってきますんでよろしくお願いしますって皆さんにご挨拶させてもらっておりますけれども、そういったことも会も含めてですね、また皆さんと共に、いろいろとご説明をお話をさせていただきたいと思ってます。で、もう一つ、国会はですね、ぜひ皆さんにいらしていただきたいと思います。国会は皆さんのものでありまして、私たち政治家や政党のものではありません。ですので、まあ、太田先生とですね、石川先生にもぜひご相談させていただきながら、実際の皆さんが税金を納めていただいて、国権の最高機関であり、我が国の唯一の立法府であり、全ての予算ルールを決める、場所を、一緒に歩きたいと思ってますので、その際にはご案内も差し上げたいと思います。どうぞよろしくお願いします。またご質問等々があればですね、終わって、会場が終わってから、していただければと思いますので、今日はまず一旦ここまででお話を終わらせていただきます。どうもありがとうございます。はい、吉川先生ありがとうございました。では続きまして、横浜市会歴史の中でですね、11期当選という初めてのことでございます。ありがとうございます。私も尊敬する政治家のお一人でございます。太田正孝、市会議員に市政報告をお願いしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。台風の影響もなくてね、今日は静かな朝でございましたけれども、台風もね、影響もなくて静かな朝でございましたけれども、まあ暑いですね。この暑い時にわざわざ杉田劇場までお越しいただいて、こうして私どもの演説会に参加をしていただく神様、仏様、ね、講演会様まずもって御礼を申し上げたいと思います。ありがとうございます。今もね、伊藤さんからお話しいただきました。伊藤さんは南区で選挙に出ました。残念なことにうまくいかなかった、ね、この次また南区から出ますから、どうぞ伊藤さんのことを覚えていてあげてください、ね、今伊藤さんから珍しい11期という話も出ましたけれども、自分で言うのはなんだけれども、期待が政治家になりました。11期44年、横浜市議会の歴史が140年ぐらいだから、ね、その中で44年間務めるということは誠に期待なことです。それだけに皆さんの期待を背負って頑張っていかなきゃならないだろうと思っておりまして、体を張って頑張ってまいりますので、よろしくお願いを申し上げたいと思います。今篠原豪さんからも話がありました、ね、国会がなんかいろいろガタガタしてますね。朝鮮との問題、韓国との問題、ね、複雑な問題がございます。ここで一言でああでもないこうでもないというのはなかなか難しい問題だけれども、韓国はいい国ですよ。私は実は韓国も好きでしてね、この6ヶ月ぐらいの間にもう3度行きました。釜山に2回、ソウルに1回、ね、釜山は何しに行ったかというと、釜山の先に慶州というところがあるんですよ。美しい都なんです。新羅の時代の都ね、綺麗なお寺もありましてね、行った感じはどういう感じか、行かれた方もおられると思いますけれども、奈良の都のようです。日本の奈良の都そっくりね、そっくりなはずですよ。よ、日本の奈良の都はあの新羅の当時のね、慶州の都をそっくり映したように作られました。だから法隆寺の隣の中宮寺というお寺もあるけれども、あそこに有名な国宝の如意輪観音というのもあるでしょ。あれもその新羅の方から送られた仏様ですね。今日本の国宝でございます。池はなんだか今新聞とかいろんなことで騒いでいるからぶん流れちゃうんじゃないかしらと思ったりすることがあるかもしれませんけれども、つい1週間ちょっと前に行きましたけれども、全然問題ないです。人々はみんな優しい、素朴です、ね、だからなんであんな風になっちゃうんだろう、なんで仲良くできないんだろう、いろんな問題があるにしても
外交の努力によって仲良く隣人としなければしょうがないじゃないですかと、そう思うにつけ、今の内閣というのは、今も篠原さんから話があったけれども、危機感を煽って、ね、なんか今でも、今から北朝鮮や朝鮮が攻めてくるような雰囲気を作り出して、ね、自分たちの、なんちゅうんだろうな、支持を上げようとしているようにも見えないことはない。そういうことを考えると、国会において、やはり篠原さんたちにしっかりしてもらわなきゃならないだろうと思います。私は横浜市内議員だから国会のことを言うのは口はばたいことだし、なんでございますけれども、そういう意味で、さっき市川さんからも話がありました、おそらく今年中に衆議院の選挙があるだろうと思います、私は。そういう中にあって、篠原候補をもう一回国会に送って、頑張ってもらわなきゃ日本のためによくならないと思ったから、実は今日の演説会もそのために決めました。どうか皆さん、篠原候補をぜひ一層大きく育てていただくようお願いしたいと思います。私は横浜市会議員だから横浜市の話をしなきゃいけないんだけれども、どうも良くないと思うのは今の林文子ちゃん私はいつも文子ちゃんって言ってるんです。同じ年でございますよね。おもてなしの政治とかいろいろいいことは言うんだけれども、実際は伴ってないと私は思います。だいたい朝11時頃来て午後2時頃には帰っちゃう。昔の東京都知事のね、石原さんと同じようなことなんだけれども、腰据えて机に座って、あるいは机に座らなくてもいいけれども、横浜市の市民の皆様のためにあれやこれや頭を悩ましてくれてはいないです。これが大きな問題なんです。口ではおもてなしということを言うんですよ。市民の皆様に、外国の皆様におもてなしをしなきゃいけないと言うんだけれども、全然おもてなしをしてないように思われます。市長がそのような勤務状態だからね、公務員も最近だらしがなくなってきてるんです。公務員がすごく大事なんです。3万人からいる横浜市の公務員がしっかり市民のために頑張ろうじゃないかと思ってね、しっかり汗をかいてもらって朝から晩まで市民のことを考えてくれるならば横浜市は安泰です。市民に不幸は起こんない。ところが今申し上げたように、その元締めの林芙美子があんな状態だから、公務員の中には立派な人もいるけれども、だらしがなくなっている人もいるんです。市民のことをちっとも考えないような人もおります。つい何日か前にね、磯子の人じゃないんですよ、瀬谷区の方の人から電話があった。太田先生助けてやってもらいたいんだって。どうしたんだね。私の知り合いに、まあ女の人がいますと、市営住宅に入ってるんだ。おばあちゃんと入ってまして、おばあちゃんは80いくつでこの2月に亡くなりましたね。そしたらば、二人で入ってて、おばあちゃんがいるから、扶養家族がいたから、ね、あんたは市営住宅を入る資格があったけれども、あれね、年収によって市営住宅に入る資格がありますからね。だけど、おばあちゃんが死んじゃったんだから、出てもらいたいって、こういう話をしてきましたと。ね、矢も咲いて、文章が来る、電話が来る、ね、いつ出てくれるんだろう。まだ四十九日が過ぎて、お墓に骨も埋めない状態なのに、ね、確かに制度がそうなっているにしても、あまりにも無慈悲じゃないでしょうか。こういう話だったの。あ、そう。ね、じゃあその人にちょっと電話かけさせてよと。お話を聞きましたけれども、そういう話だった。で、役所にどうなってんだ。ね、A さんの場合はこういう話をしてるけども、A さんどうなってんだ。いや、太田先生、実は横浜市の規定によって、ね、所得、今2人いたけど1人になっちゃったから、その1人の所得が104,000円、12ヶ月で割って1月の所得ね、収入じゃないですよ、所得が104,000円を超えれば市営住宅を出てもらわなきゃならないからね、まあしょうがないじゃないですかと、こういう話をしてたわけ。あ、そうかとね。ところで、そのあんたが計算した金額というのは何を元にしてやってんだよ。
昭和、ごめんなさい、平成30年、去年の所得をもとにして計算しました。去年の所得って今、平成で言えば31年で、令和元年じゃないかと。ね、もう6ヶ月、7ヶ月、8ヶ月経ってるんだけども、ね、今年の所得で考えなきゃダメだろうって。7、8月までもらった給料の他に、12月までもらおうであろう給料を推定して、そしてその年収の中で、果たしてこの方が収入をオーバーするかどうかというので計算しないんだよ。まずそれ、一発目はそういうことがありました。ね。いや、その30年の年収で計算することになってますからって。新しく市営住宅に入る人だったらそれはそうだよと。今現在、市営住宅に入っていたお母さんが亡くなったばっかりで今入ってるよ。今、令和元年、平成で言えば31年なんだから、お手前だろ、31年で計算するのがよって。ね。計算しません。だから私はすぐ、その彼女に電話してね、あなたの今年の年収をね、教えてください。給料の明細書を送らした。ね。デパートの契約社員なんですよ。ね。契約書あるだろ。契約書を送れ。送らしてみたら、毎月月の給料は19万500円でした。ね、19万500円。19万500円を12ヶ月でかけると、ね、227万なのに。ね、ご案内の通り、給与所得ですから、220万余の給料から給与所得控除というのを引くんです。ね、まあもちろん健康保険とかいろんなものを引いて、残ったお金に対して12で割った時にどうなるかというのが大きな課題なの。ね、ちょちょちょって計算してみたら10万4000を超える、11万ちょっとになる。ね、これちょっと困ったなって、ね、助けないけども決まりは決まりだからと思ったんだ。でそこで彼女に聞いた。あのお母さん亡くなったっていう話なんだけど、ね、子供はいるのか。子供いますと。何人いるんだ。2人いますと。一緒に住んでるの。いや、子供たちはそれぞれ独立しました。ね。で、旦那はどうしたの。旦那とは別れました。ね。もう50いくつの方だったけどね、旦那は別れた。で、パッとすぐ気がつきました。太田さん、バカじゃありませんよ。法律家ですから。ね。旦那が亡くなった、あるいは旦那がいなくなったということは、この女性は家父でございます。ね。旦那と死別をしたか、旦那と生き別れをしたか、その後、結婚をしないと人は家父と言います。なんだろう、家父じゃないかと。ね、今言ったみたいに、全く普通に計算したら11万いくらになっちゃうかもしれないんだけど、家父控除というのがあるんですよと。年間で27万円控除になる。ね、27万円を引いてたら、12で割ると9万9000いくらになる。なんだろう、いられるじゃないか。ね、役所に電話して、なんだお前、ね、もうこうなってくるとお前でございますよ。ね、えばってるんじゃないの。ね、市民のためでございますからね。なんだ、もう9倍ぐらいじゃないか。なんで、なんでですじゃないよ、家父だよ。ね、知らなかった、家父だったら知らなかった。あのね、って、ね、市会議員の太田正孝だって、市営住宅の専門家じゃないよと、係じゃないよと。だけど、昨日聞いて今日、すでに、この女性がカフかカフじゃないかということを聞きただしてだ。計算をして、市営住宅に居残ることができるかどうか、瞬時に計算してるじゃないか。なんでお前専門家のくせにやんないんだ、そういうことをと。そうでしょ？あらゆる可能性を考えて、ね、ついこの間お母さんが亡くなって気の毒だ。ね、まだ涙が乾かない人を、ね、どけどけどけって言うくらいだったらば、どかさなくて済むような方法はないかどうかってことを考えるのがお前の仕事じゃないか。そうでしょ。愛情を持って政治を行わなきゃダメなんだよ、これ。ね。ひみこちゃんがそんな風だから、担当の人間もね、計算して、どかせ。ね、政治とかもたくさん待ってるやつもいるんだって、まあ、こういうことになっちゃうわけだね。で、そういう話になったら、おとといの話ではね、先生おっしゃる通りです。彼女に電話してない人大丈夫だよって、ね、先生助けてくださいなんてやろうかって、あんたは助かるよって。要は何事もそうだけれども、ね、どんな小さいことでもそうだけれども、愛情と、ね、
どうなればどうなるかということを頭で考えながら、市民の幸せというものを考えなくしょうがないのか、行政がと。そう思いません、皆さん。ね、今日お見えになっている方の、お身内の方のことだからね、どうかと思ったけれども、話さなきゃならないと思うから話させていただきますよ。ね、その方の奥さんが転んだかなんかで怪我した。どうも骨が折れたらしい。ね、非常に痛がってる。それで救急車はすぐ呼んだの。救急車が来ましたけれども、さあどこの病院に運んだらいいでしょうってことになったの。その彼女は私立大学病院で他のところをちょっと面倒見てもらってたんだね。だから横浜市立大学の福浦の病院がいいと思いますという話をした。ね、消防隊が福浦の病院、福浦ごめんなさい、浦船町の病院に電話して、ね、あでもないこうでもないとなかなか受け付けないの。こういうわけで、ね、お宅の病院にかかってるんだよ、うちの会社があって。だからなんとかお願いしたいんだって言ったら、ちょっと待ってくださいって。係が待たして、30分経っても返事がない。ね、救急隊が電話して待ってるらしいな、タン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 とかって音楽が鳴りながら待ってる。そのうちに救急隊が、あれ、切られちゃいましたって電話を。ね、お母ちゃんは騒ぎ痛がってるんだよ。なんとか早く行かなきゃいけないだろうと思っても行ってくんないから、ね、ふと思い出した赤い看板。ね、何でも困ったことになったら、お宅に出会えてください。ね、大田に電話した。もう6時過ぎでしたよ。ね、なんとか次第でね、受けてもらえないと思うんだろうかと。次第で全然受けてくれないんだって、分かったと。ね、すぐ次第の維持課というのもあるんだけど、課長に電話したら出ない。帰っちゃってるから。ね、それでもしつこく何回も電話した。そのうちに女性が出たから。私は横浜市会議員の太田正孝なんだけれども、こういうわけだよと。ね、とにかく大学病院に送るから、ね、よほど大学病院がいっぱいで忙しかったりいろいろあるんだったら、その大学病院から他の病院紹介してやってくれと。当たり前でしょ。ね、で、その方にはすぐ大学病院に行くように救急車に言え。まだ救急隊も行かないんですね。行かないんですよ。病院が受けねえからとかでもないこうでもないっつってね、怪我をして救急車を呼んでからもう1時間も経ってる。かわいそうにね、愛する女房は苦しんでる。そうでしょ。で行った。本人はいないね。それで見てくれた人、そこにいた当職の医者がいるわけだけれども、そのうちの一人は眼科医だったそうですよ。ね、まあ眼科医でも普通のお医者さんだから、ね、痛がってるからレントゲン見たの撮ったんでしょ。折れてる骨がと。ね、それから、おっとり方のように整形外科医を呼んだ。もうそうこうしてるうちに2時間も経ってる。ね、だから、その奥さんの旦那も一緒に付き添って行ったんだけども、文句を言いたくなるよね。多少一言文句言ったんでしょ。なあって。ね、出てん。すいてるじゃないかと。電話しても受け付けないし、こなりさまなんだっていうぐらいのことを言ったんだろうと思います。そしたらその医者が、何文句言うのとろら見ねえって。本当の話なんですよ。ね。で、言っちゃったの。先生、医者が言っちゃったって。電話かかってきた。ね。診療拒否でございますよ。他のそこらにある病院がそれやってんだったら、悪い病院だからそんな病院使うんだと言いたいんです。横浜市立大学病院ですか。今日お集まりの皆さんも全部税金であの病院を経営してるんです。いやだ、オーナー。そうでしょ。その市民が困って言ってるのに、見ませんわ、お前できねえだろって。ね、医者さんで、医者が言えなくなっちゃってるから出ない。いや、警察呼べ。ね、そしたらご主人がね、看護師に話をした。警察呼べって、横浜市会議員の太田が言ってんから警察呼ぶって、診療拒否でございますからね。そしたら慌てて整形外科医をまた呼んで、また来たのね、痛め止め飲め、痛まってんだからね、で仮の包帯してくれたみたいですよ。ね、
だけどもうちは見ないよって、見ないったら見ないんだってまた言っちゃったって本当の話ですよね。それでこの病院に行ったらいいんじゃないのとかっていうようなことでなんだと思うんだけど、紹介状みたいなの書いてくれたらしいんだけど、そのどこに病院行けって書いてもないの。困っちゃうのこれ。いやもう夜中になってきてますからね、仕方がないんでお家へお母ちゃんを連れてきて、グーグー泣いてるね、うなっているけれども、まあ一晩我慢しろ、明日ね連れて行くからって言って痛みをこらえさせたのが一晩こらえさせたんですよね。で翌日ね、面白くない、当然病院の偉いやつに呼んだりなんかしてガタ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 したのね。偉い人たちは申し訳ありませんと、すぐうちの病院、うちの病院っていうのは今行きたい病院ね、うちの病院すぐ病院来てくださいって手術しますと、入院して手術をして昨日退院したそうですよね。だけど病院側は太田先生申し訳ないことをしました、何度も言うけれども横浜市民の病院です、いざという時に横浜市民はみんなそこを頼っていくじゃないですか。そうでしょ、医者がたくさんいるんですよね。よくほらいろんな病院に行ったりすると、民間の病院に行ったりすると、今日は白井から先生が来てますって言ってね、あれみんなアルバイトで行ってるんです。大学病院から給料もらってるのね、それじゃあ足んねえからって言うんでね、1週間に2回とか3回とかアルバイトに行ってるんですよ。大学病院で働くよりもアルバイトの場所で働く方が多い医者もいるくらいなの。でも横浜市民が税金で給料払ってるのね。そんなことをなぜ許すのかってことなんだよ。私も四六時中横浜市立大学病院に居ついてるわけじゃないからね。だけどしばしばあるんですね。私はその患者の方にも言ったんだよ、診療なんか払うことねえって、金なんか医者料だ、乱暴な言い方だけど。そうでしょ、要するに市民の幸せを守らなきゃならない公務員がだらしがなくなっちゃってんだよ、これ。これが問題なんだよ。横浜市会議員の仕事というのはね、横浜市を仕事の中で市民の皆さんに幸せになってもらうためにやらなきゃいけないでしょ。その何度も言うけど元決めというのは公務員が、公務員がしっかりしてもらって横浜市民のために奉仕をする、そうすれば市民の皆さんは幸せになるんだ。だから市会議員の一番の大きな仕事というのは市会議員、市の職員の監督です。横浜市長の監督なんですね。残念なことにね、私は今立憲民主党の所属をしているけれども、立憲民主党の中にもいろんな人間がいましてね、今カジノやろうとしてますでしょ。カジノなんてものは横浜市民を必ず不幸にするんです。統計でも今現在カジノがなくても600万人ぐらいの、全国で600万人ぐらいの人がいわゆる賭博の依存症になってる、パチンコとかね、競輪競馬とか600万人ぐらいいると言ってます。依存症になって治療しなければならない人間が600万人とすれば、それには当然家族がいるわけよ。ね、うちの父ちゃんが賭博で年がら年中そんなこともやって、家にも金も入れないからっていうことで子供たちが学校にも行かれなくなっちゃったりとか、いろんなことの不幸が起こってるわけだ。ね、今度横浜市が賭博をすれば、そういう人たちが増えるじゃないですか。横浜市民の一人一人を幸せにしなければいけないような横浜市長がね、横浜市に金入ってくるからいいじゃないの、そりゃねえだろって、金が問題なんじゃないんだよね。そりゃ一銭でも金があった方がいいですよ。でも金が、金のために市民の一人一人を不幸にしたらどうすんだよと。だからカジノは嫌だと言ってるんだけども、中にはね、立憲民主党の市会議員の中にもいいんじゃないのとかって言い出す人もいるからな。皆さんは太田正孝は無所属でずっとやってきましたね。11期当選したけどほとんどは無所属だった。なんで今更立憲民主党に入るんだよってことになったんだけども、で立憲に入って今ここにいる市川さんやね、郷さんに頑張ってもらうことによって
大田正隆じゃできないことでもいろいろ仲間がやってくれるじゃないか、みんなの幸せのためにそれも一つのアイデアだなと思って立憲に入ったんだけどもだね、立憲の司会議員がみんな正しいとは限りませんよ。こういう過激な意見を言うから太田と一緒にやってたのにおかしくなっちゃうからって、今私は立憲の私以外の立憲の皆さんが作っている会派、立憲と国民民主が一緒になってんだけど、その会派には私は入ってないんです、うん、私は一人だけ太田正隆立憲民主党になってるんです、ね、数を頼めば多少のことはできるかもしれないけれども、やっぱり人生というもの、あるいは横浜市会議員政治というものは数だけじゃないですよ、迫力ね、市民の皆さんに正しいと思えば、さっきの市営住宅のない話じゃないで、ふざけろお前ね、そういう迫力を持って政治をやっていけば必ずうまくいく、そう思いませんか皆さん。横浜市議会議員として11回当選させてもらってね、太田さんのバックにはもちろん皆さんがいるけれども、今までも経験というのがある。だから今すごいですよ、伊藤さんも市会議員やってたけども、太田正隆が出ていけばみんなビビってね、なんか言うたってるようで申し訳ないんだけどさ、ビビってなる、やばいね、太田が出てきたから、前のこういう感じで、私は正論以外は言いませんよ、余計なことはやらないし、正論以外は言わない、取引もしないね、政治は手練手札でやることじゃないと思っているから、誠心誠意やっていかなきゃダメだと思ってるからです。どう思います皆さんね、もうだいぶ年も取ってきたんです、はっきり言って由美子ちゃんと同じで言ったでしょね、私も午前11時頃行って2時頃には帰りたいんです嘘ですよね、そんなことをしちゃダメなんだよね、皆さん見て分かるでしょ、真っ赤に燃えてるんです太田正隆は。そうだどうでしょう、ね、でも皆さん間違えないでくださいね、真っ赤に燃えてるには違いないけども、夕暮れの太陽じゃないですよ午前7時8時の太陽です太田正隆は。これからさらに燃えてね、皆さんと一緒に横浜市という夜会物をしょっかづいて、場合によっては篠原坊や市川もしょっかづいてでもで世の中のために頑張っていかなきゃならないだろうと私は思います。人生は有限ですよ、そんなこと言ったって明日もわからないんだよ、人生というのが若くてもわからないし、年取ればなおさらわからないんだよ、そうでしょ、明日死ぬか明後日死ぬかわからない、だから時間を大事にしながら皆さんとこうしてお話しすることを本当にありがたいと思ってるんだ、太田のすまんない話でも聞いてあげようかってね、皆さんも大切な時間を割いてここに来てるから、だからなおさら皆さんと一緒にコラボして世のために人のために頑張らなきゃならないだろうと思います。午前8時の7時8時の太陽になって一層頑張って参りますので、どうぞお支えくださいますようお願い申し上げてご挨拶いただきます。ありがとうございます。はい、太田先生ありがとうございました。では3人の弁士からの報告が終わりました。今後の激励も兼ねて今一度3人の弁士に大きな拍手でお願いいたします。ありがとうございます。では最後にですね、頑張ろう三勝をやろうと思ったんですが、まあ、選挙じゃないので3本締めで締めていきたいと思います。ぜひ皆様ご起立お願いいたします。先生方も前にどうぞ。まだまだ暑い日が続きます。ぜひともお体ご自愛いただければと思います。では3人の先生の今後のご活躍とそして皆様のご健勝を記念いたしまして3本で締めていきたいと思います。
お手を拝借。よーっ、本当にありがとうございました。またこのような機会がありましたら、ぜひとも皆様足を運んでいただければと思います。ではお忘れ物のないようにお出口後ろでございます。お気をつけてお進みください。本日はどうもありがとうございました。